5月31日、火曜日の開運メッセージです。今日で5月も終わりですね。1年早いですね。さあ、今日のワンポイントメッセージはこちらです。環境です。今日の環境は地球環境という視点でちょっとものを考えてみてください。無駄遣いしてませんか？資源の無駄遣いであるとか、なんか周りを見渡してみてください。そして自分のできること、ちょっと節約してみるとか、ゴミを拾ってみるとか、そんなことで良いのです。今日は地球環境についてちょっと考えてみてください。それではまた。